ヘブンズドア。ヘブンズドア。ヘブンズドア。今心の扉は開かれる。岸辺露伴、職業漫画家。人の心や記憶を本にして読むことができる。彼を待ち受けるのは3つの奇妙で不思議な出来事。僕に取り付く気だ。岸辺露伴は動かない。総合27日夜10時スタート。